はい、てんちゃんです。今日は蔵天然魚市場、2021年4月24日のものです。午前中に買ってきました。で、これ税込み1922円のカンパチなんですけど、嬉しいことにちゃんと農締めこうね、農締めしてくれてて、でここ神経締めもやってるのかなっていう形跡があったんで、ちょっといい魚体なのかなと思ってますね。普通にスーパーみたいなところで買ってきたんですけども、でここ、これを今から究極の血抜きやっていきます。で、はい、手法通りいきます。エラ膜の骨が当たるラインをここ切る。でここも切ってくれてるので、ノズル入るかな、あ、入りそう。じゃあそのままいきます。はい、魚の大きさ45ぐらいかな。ノズルは 2.0、 これね、ノズル神経穴、ここ見える、これここ神経穴、神経じゃない、神経穴じゃない、神経穴先やろうか。せっかく農締めしてくれてるから神経穴も いきます。もう出へんな、うん、出ない出ないので、はい、次ここね、動脈血抜き、動脈血抜きいきます。はい、で行った時に血が出なくても、ここが張ってたら OK。 まだ張ってない、うん、なった OK。 でその次にちょっと離れた方がいいかもしれんな、さっきの開けたところ、結局の締め切りをします。はい、で体が張ってくるのが分かります。はい、 OK。 パンパンに張ったらもう OK。 でここからエラに沿って、でこっちも、でここをカット、で腹で、今日寝かせへんのでもうそのまま裂きます。よいしょ、お、油乗ってるな、なんなんこれ、油、これだ、これ油、油巻いてるわ。で、肛門のところの腸を切って取ってやる。ちなみにこれが心臓、腎臓、あ、これ肝や、肝臓、肝臓、これ心臓、心臓、はい、大変な感じですね。で、まくってやって、あとまこれ掃除したら一応 OK。 はい、終わり。めっちゃ早なったろ、父、うん、で、そこのな、押してるその棒みたいに取って、それをな、それでな、こっからここの掃除をな、やれるようになる。ちょっと離れておいて。あともう一匹あるからな。もう一匹やって取ったら終わりな。